あのですね、ベニちゃんと満作に、またまた子供が生まれたんですが、またしても女の子でした。これで3人とも女の子です。そういえば、リュウ君のところは、3人とも男の子でしたね。リュウ君のところみたいに、優秀な子供たちになってほしいですね。でも、パパが満作だしな。それについては、なんか不安ですよね。それでは2005年です。今年はカーリンという海外のお馬ちゃんを購入しました。前回第1部では、ニューアプローチを購入してましたね。史実では、2007年のエクリプス賞年度代表馬、最優秀3歳ボバ、2008年のエクリプス賞年度代表馬、最優秀小ボバを受賞しているようです。米国3冠は達成していないようなので、ぜひゲームでは達成させてあげましょう。お次に今年3歳になったお馬ちゃんたちですが、今年は、チーサリオのレースをお届けします。ディープインパクトじゃないの？なるほど。リュウ君は国内のレースをメインに騎乗してるから、万年リーディング成績1位のタケさんを騎乗させて、準備万端でハリケーンランに勝負を挑んだものの、ボッコボコに負けちゃったんですね。それではダイジェストでご覧ください。前はクリーニングスクワート、ここで先頭が入れ替わりました。シーザリオクリーニングスクワート2番手に控えました。シーザリオ先頭、1馬身から2馬身引き離す。スバラー懸命に追いすがります。残り 200m、 先頭はシーザリオ、残り 100m、 2番手はスバラー、シーザリオ差を広げる。シーザリオ1着、2着はスバラー、3着にベロナシエディ、世界の強豪を相手に見事な勝利を収めました。シーザリオハイランドフィドル先頭、2馬身から3馬身引き離す。残りあと 400m、 長い直線、ここからどうか。ハイランドフィドル先頭、内からシーザリオ、ここで先頭はシーザリオ、あと 200m、 シーザリオ意地を見せる。残り 100m、 シーザリオ先頭、シーザリオ先頭、シーザリオ先頭だ。先頭はシーザリオ、1着でゴール。いざ勝負の時。前はティーニーナポリ、ここで先頭が入れ替わりました。シャワンダティーニーナポリ2番手に控えました。日本と世界意地のぶつかり合いだ。ここで先頭に立ったシーザリオ、残り 200m、 後続を完全に引き離した。2番手はスバラ、とてつもない強さ。シーザリオこの馬で決まりか。シーザリオ今ゴール、段違いの強さです。最終コーナーをカーブして直線コースに入りました。前はシーザリオ、残りあと 400m、 長い直線、ここからどうか。シーザリオ先頭、リードは3馬身以上、その差が広がります。あと 200m、 後続はまだ後ろ。2番手はフレイフルアクト、後続は大きく離れました。シーザリオ独走、シーザリオぶっちぎりです。2着はフレイフルアクト、シーザリオなんという強さだ。 AI のオークスに続きここも優勝、ヨーロッパ3歳牝馬の頂点に立ちました。ということで、見事に欧州オークス3冠を達成しました。以上です。ディープインパクトとハリケーンランの勝負の結果もちゃんと報告しろよ。つんこさん、最初に言っておきますけど、結果なんて二の次なんです。敵地に乗り込み、最大のライバルに立ち向かうこと、この心意気こそが現代人に足りていないんですよ。私はディープインパクトを通して、それを訴えたかったのです。わけのわからない言い訳してるけど、結局ボロ負けだったんでしょ。しかし、タケさんを騎乗させて、万全を期して挑んだにもかかわらず、海外では2勝しかできませんでしたね。ショックというよりかはびっくりです。一方その頃リュウ君は国内のレースで実績を上げ、リーディング成績が3位となりました。ついにベスト3に入りましたね。来年もう一度国内のレースをメインに騎乗させて、リーディング成績1位を目指しましょう。では今回はここまでです。それじゃあまたねー。